柴崎高専左足で狙ってきた。さすが試合巧者広島、78分柴崎高専。国見の後輩が守っていたゴールをこじ開けました。柴崎、まあ一回広島がペースを落としたっていうことほども言ったんですけれども、はい、そこで仙台の選手もちょっとなんかこう気を緩めちゃったのかなって感じしましたね。そこでもう一回清水が仕掛けてきたときにちょっと対応が軽かったですよね。